レアルマドリーキャプテンのベンゼマさん、交代時にブチ切れていたっぽい。欧州の大手メディアジ・アスレティックは興味深い記事を掲載していたため紹介します。記事のタイトルはこちら。内容を一部抜粋して紹介します。先制点を獲得し、アンチェロッティ親子が抱き合うと、ダビデ、息子でアシスタントコーチ、ワイソイでチュアメニに指示を出した。チュアメニは、71分にマドリーの交代選手となり、中盤にチェルシーを封じ込め、35歳のベンゼマに少し休養を与えるための、戦術的な動きとなった。マウリや、そのデータからアドバイスを受け、実際に交代する10分ほど前からベンゼマに、ベストなパフォーマンスができていないため交代しよう、と警告していたのだが、ベンゼマはそのまま残ることを希望した。1対0のリード、合計3対0は、彼をピッチから退かせるための口実となった。ベンゼマは結局しぶしぶピッチを去り、アンチェロッティと握手もしなかったが、監督はそれを無視してねぎ合っていた。大丈夫、大丈夫、とダビデは声をかけ、まだプレーを続けられると信じているベンゼマをなだめた。ベンゼマはまだプレーできることをダビデ伝えたが、試合のペースを保つことに執着していたマドリーのスタッフ陣は、ベンゼマにはもう無理だと判断していたようだ。以上、記事の内容でした。試合を見ていても、流れに入りきれていなかったし、決定機を決めることができなかったため、自分自身にもフラストレーションが溜まっていたのでしょう。それでは、ベンゼマの反応を試合中の写真とともに振り返ります。ベンチから声をかけられて、自分の交代を確認。キャプテンマークを巻き直して、交代を誇示。さすがに諦めて、キャプテンマークをモドリッチに渡す。顔を歪めて、あからさま悔しがる。割と怖い表情で、ベンチに向かって何かを叫ぶ。アンチェロッティとの握手を無視して、異議を唱えまくる。アンチェロッティは試合に戻るが、スタッツに文句を言い続ける。負けず嫌いがゆえの行動なのでしょうが、年長者がこれをしてしまうと扱いにくい存在だと認識されてしまいそうで、去就が怪しくなってしまうのでは、心配になってしまいます。アルバロ君が成長するまでは、ベンゼマで行くのでしょうから、これからも上昇分断を引っ張ってほしいですね。以上、ジ・アスレティックの記事から紹介しました。チャンネル登録、高評価をお願いします。